バーグマン125、スクーターの紹介。コスパ最強。通勤。買い物に便利。全長、全幅、全高。1885mm、661mm、1163mm。車両重量、110kg。バーグマンの名が付いていますが、デザインはバーグマン、200や400とは、大きく異なります。バーグマン、200や400では、ヘッドライトが二眼ですが、バーグマン125では単眼風になっています。車格も、大柄だったバーグマンよりもコンパクトになり、近場の買い物と移動には、200や400より、さらに使い勝手がよく便利になりました。車重も 110kg となり、意外と軽量です。参考として、同じ原付2種の PCX125 は 130kg となるので、20kg も軽いことになりますね。足付きに関しては、原付2種スクーターの中では、少し高めのシート高ですが、足付きは良好です。少しかかとは浮いてしまいますが、車重も軽いので不安はないようです。ヘッドライトですが、ヘッドライトとテールライトには LED を搭載。LED なので、意外と夜間の視認性は良好ですよ。メーター類ですが、デジタルタイプのメーターは、スピード以外に時計や燃料計も表示されています。通勤、通学での使用がメインだと、時計の装備はありがたいですね。タイヤはフロント、12インチ、リア、10インチの組み合わせ。テール周りのボリュームがあるせいか、リアタイヤがすごく小さく感じます。小径サイズなのもあり、ハンドリングは結構クイックです。ブレーキは、フロントにディスク、リアにドラムを搭載。今回、肝となるエンジンですが、空冷4ストローク単気筒 124cc で、燃料供給にはキャブレターが使われています。インジェクションが使われていないことも、価格が安い要因ですね。キャブレターのため、チョークレバーも装備。加速がスムーズなので街乗りでもあまりストレスを感じませんでした。シートは広々していてクッション性も抜群。タンデムシートも十分なスペースが確保されています。容量はわかりませんが、フルフェイスヘルメットは収納できないようです。給油口もシート下にあり、タンク容量は 5.6 リットルです。そして最大の売りがフロントの収納スペースでしょうか。500ml のペットボトルが2本余裕で入るホルダーに、シガーソケット付きのグローブボックス、2掛けフックも2つ、ついていて、買い物には便利ですね。フロアボードが、フラットなのも、大きなバッグや荷物を足元に置けるので、嬉しいポイントです。販売価格ですが、2020年3月現在で、車両本体価格、税込み、179,000円。125cc クラスの原付2種スクーターで、車両本体価格が20万円を下回るのはお買い得ですね。バーグマン125スクーターは、全国のバイク館ソックスで取り扱っているようです。お近くに店舗があれば、自分の目で実物を見ることをお勧めします。それでは、この辺で失礼します。本日も、ご視聴、ありがとうございました。ではでは。